人類がコロナに対して反撃の一撃を加えた最初の第一撃だと思います。2週間の隔離を回避するためのワクチンパスポートに関しては、こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今日はタイで話されている隔離なしでタイに入国できるようになる可能性があると言われているワクチンパスポート、その後状況はどうなっていっているかということについてお話しさせていただきます。また世界でもワクチンの効果が出始めているようですので、そちらもデータを見ていただくと、ワクチンある程度効果が出始めているんだということ分かっていただけると思いますので、そちらも全世界のデータを見ていただきながらお話をさせていただきたいと思います。今回お伝えするポイントは、まずは1つ目、タイで規制緩和がされてきておりますので、そちらの情報をお伝えさせていただきます。そして2つ目、タイのコロナの状況についてお話しさせていただきます。そして3つ目、タイで言われているワクチンパスポート、こちらがどのような状況なのか、記事を見ながらお話をさせていただきます。そして最後4つ目、世界でのワクチンの状況、またワクチンの効果がどのように出てきているのか、そちらについてデータを見ながらお話をさせていただきます。今回も盛りだくさんでお話しさせていただきますので、世界の現在のコロナの状況が分かり、また今後の海外渡航に関しての推測も立てやすくなると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報、また最新情報などいろいろとお伝えしています。どんどん変化していく海外渡航事情、最新情報を追っていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。またこちらに人生が変わる780日旅日記というものがあります。私が780日かけて地球をほとんど陸路で一周した、そういった旅日記になります。アフガニスタンに入り、命からがら逃げ出し、イランで海軍に連行され、ソマリアに潜入し、最後はペルーのアマゾンの奥地でアマゾンの民族たちの儀式に参加して、その時に本当に死ぬかと思ったような体験をした、そういうようなことをいろいろと書いていっています。現在は第1巻でオーストラリア編になるんですが、まずは旅の序章ということで書いてますので、今後2巻3巻とどんどんエキサイティングしていきますので、ぜひ楽しみに読んでいただければ幸いです。それでは今日の話題に入っていきたいと思います。まずはタイで規制が緩和されているというようなそちらの情報からお伝えさせていただきます。タイは昨年の12月なんですが、新型コロナウイルス、こちらのクラスターが発生してしまいました。そして蔓延していくんじゃないかと思われたんですが、しかしタイ政府が制限をかけてしっかりと管理をしたことによって、だんだんとコロナの新規感染者が少なくなってきました。そこでその制限も解かれて規制緩和がだんだんされてきています。その規制緩和情報になります。こちらは PJA ニュースから2月9日の記事になります。チョンブリ県が規制緩和、ミニマートの深夜営業を許可というような、そういった記事になります。詳細はどういった内容かと言いますと、パタヤやシラチャーのあるチョンブリ県は規制緩和を命令し、24時間営業のミニマート、コンビニなどの深夜営業の再開を許可しましたということです。この24時間営業に関してはですね、タイでコロナのクラスターが発生してからは規制がされていたような状態でして、チョンブリ県では今月からその規制が緩和されて、24時間営業は無理だけれども、午後の11時から午前の5時までの営業は禁止して、それ以外は営業してもいいですよというような状態だったんですね。しかし今回この深夜営業禁止の命令が撤回されまして、午後11時から午前5時までの深夜の営業も許可されるようになりました。ただまだ規制は続いている状態で、ナイトスポットに関しては再開は許可されているんですが、こちらに関してはまだ夜11時までしか営業が許可されてない状態であります。それではですね、そのようなタイなんですが、現在コロナの感染者数どのような感じになっているか、そちらについてお伝えさせていただきます。こちらは昨日の2月の10日バンコクポストからの記事になります。昨日なんですが、2月の10日タイでは157人の新規感染者を発見しました。どんどん少なくなってきてますね。この157件の症例のうち132件がサムットサコンで見つかっているということです。ということはなんですが、サムットサコン以外ではもう25件しか見つかっていないというような状況なんですね。そしてサムットサコンも強制的に集中検査を現在行っている状況で、この間までは700人とか800人とか見つかってたんですが、サムットサコン自体でももはや132件しか見つからなくなってきているということで、これは今後に対して明るいニュースだと思います。
今後のタイ渡航を考えていらっしゃる方、このチャンネルを見ていただいている方の中にはそのような方も多いと思うんですが、この先に向けて明るいニュースですね。そんな中でですね、3週間前ぐらいにタイに入国されたチャトローさんから現在のタイの状況のレポートをいただいてます。ありがとうございます。そちらをお伝えさせていただきます。日本との大きな違いは、ショッピングセンターなどでは検温及び名前と連絡先の記入が必要だったということです。また自分のコンドミニアムでも検温がありますということです。あと良かった点として、タイに入国する際には2週間の隔離が必要になるんですが、その隔離をしたこと、それが功を奏してタイの人たちみんなが避けたりしないということが良かったことだということです。ですのでやはりこの2週間の隔離をして外国人がタイに入国しているということは、タイの人たちにとっても一つの大きな安心の材料になっているんだと思います。そんな中ですね、タイではワクチンパスポートというものを使ってワクチンを接種した人は隔離なしで入れるように、そういうふうにしていこうというような動きが持ち上がりました。これはタイの人たちにとってもちょっと不安なニュースだったんじゃないかなとも思うんですが、現在どのような状況になっているか、そちらをお伝えさせていただきます。こちらナショナルタイランドから2月8日の記事になります。このワクチンパスポートによって2週間の隔離が免除されて隔離なしでタイに入れるというような、そういった考えに関しては単なるアイデアですというような、そういった記事になります。この2週間の隔離を回避するためのワクチンパスポートに関しては、コロナウイルスに対する有効性の決定的な証拠がまだないため、現時点では単なるアイデアであるとタイの保健省管理局 DDC は2月の8日に述べました。この DDC は WHO がコロナワクチンに対して 100% 回避できるという十分な情報がないと述べたため、ワクチン接種者を2週間隔離から免除することは単なるアイデアであると述べました。DDC は将来世界が海外旅行にワクチンパスポートのアイデアを採用するとは考えていると述べているということです。このワクチンパスポートのアイデアに関しましては別の病気になるんですが、黄熱病という病気があります。野口英世が手こずった病気ですよね。この黄熱病の蔓延を厳しく管理するために、現在世界では例えばアフリカに行く場合とか南アメリカに旅行に行く場合は、その渡航者のために黄熱病のワクチンを接種したという、そういうような証明書が発行されているんですね。通称イエローカードと言われるものになります。このイエローカード、黄熱病のワクチンを接種したという証明書、これを持っている人たちは黄熱病の危険があるアフリカの国々、また南アメリカの国に入ることができるんですね。実は私もこの黄熱病のワクチン接種したことがありまして、イエローカード、確か有効期限8年か10年かぐらいだったと思うんですが、有効期限は切れたんですが、そのイエローカードをアフリカを旅するために持っていました。黄熱病のワクチンの接種はお台場でやったんですが、ワクチンは肩のあたりに注射したんですが、ワクチンを接種した後1日か2日ぐらいは肩が少し腫れ上がって痛いような状態でした。でですね、このコロナのワクチンパスポートに関しては基本的な考え方はこの黄熱病と一緒だということなんですね。黄熱病もワクチンを接種した人たちは黄熱病に危険がある国に入ることができる。ですのでこのコロナワクチンに関してもワクチンを接種した人たちはコロナの心配がある国に入ることができる。そういった意味では同じような意味を持っているものだということなんですね。そういった観点からタイ保健省疾病管理局の DDC はワクチンパスポートの採用は国際的なルールであると述べているということです。2005年の国際保健規則によりますと WHO はこういったワクチンパスポートというものをワクチンの効果がどれだけあるのであれば、またウイルスがどういうような状態であるのであればというようなそういったことによっていつ使用できるかということをルールとして規定しているということなんですね。ですのでこのワクチンパスポートという考え方、このアイデアは有効であるというようなことを DDC は述べています。ただ現在世界を見ると多くの国の人々がコロナの予防接種を受けているような状態にもなってきているんですが、ただまだワクチンを接種していないような国も多く存在する。そしてコロナワクチンの有効性が証明されてないというところもあるので、この現在のタイに入国した際の2週間の隔離検疫、こちらは辻褄が合うものであり現在の状況に適していると話しているということです。そしてワクチンの有効性に関する十分な情報があれば、タイがこのワクチンパスポートの考え方を採用することは可能であると述べているということです。ですので今の状況では当分の間はタイに入国した際の2週間の隔離、
こちらは続いていくと考えた方がいいと思います。タイの保健省はこの2週間の隔離に関してこれが十分にコロナに対しての対策として機能していると判断していて、隔離なしでのタイへの入国が認められるようになるのはまだ時間が必要だということになると思います。ただ裏を返すとですね、ワクチンの効果が実証されてくればワクチンパスポートというアイデアも採用されるようになり、世界で海外渡航に行きやすくなっていくと思いますので、実際効果が出ているのかどうか、そちらを見ていきたいと思います。ここでですね、面白い記事を見つけました。ワクチンの接種率なんですが、今までイスラエルがワクチンの接種率ナンバーワンを独走していたんですが、このイスラエルを抜く国が現れました。それはどこの国でしょうか？皆さんどこの国だと思いますか？これはですね、アラブ首長国連邦 UAE らしいんですね。こちらの記事を見ていただければと思います。新型コロナワクチン人口比接種率1位というタイトルをイスラエルから奪った国がある。同じ中東国家のアラブ首長国連邦 UAE である。2月7日の統計によると UAE のワクチン接種率は 39.95% でイスラエルの 39.59% を上回ったということです。ただワクチンは2回接種する必要があるんですが、このワクチンを2回接種した比率に関してはまだイスラエルがトップだということです。イスラエルでは2回接種した比率が 22.7% で UAE ではまだ 2.6% にとどまっているということです。またこちらでも面白い記事を発見しました。2月10日ロイター通信からなんですが、過去1ヶ月間にイスラエルで新型コロナウイルスの感染症で死亡した人の 97% 以上がワクチン未接種だったということをイスラエルが明らかにしました。それではですね、データを見ていきたいと思います。この現在ワクチン接種率が高くなっているイスラエルのコロナの新規感染者のデータ、これが増えているのか減っているのか、 UAE は増えているのか減っているのか、全世界ではどうなのか、そちらを見ていきたいと思います。これはまた面白いデータになりますので、ぜひご覧ください。それではデータ、ホームページで見ていきたいと思います。それではイスラエルの状況を見ていきたいと思います。こちら昨日の新規感染者は7191人ということです。こちらが昨年の3月ぐらいからのコロナの新規感染者数の推移になるんですが、今第2波の最中にあるような状況になります。そしてワクチンが接種されることによってだんだん新規感染者数が減ってきている、そういったところが見て取れると思います。今後どのような形で減っていくのか、そちら追いかけていきたいと思います。それでは次、アラブ首長国連邦 UAE を見ていきたいと思います。こちら昨日の新規感染者数3310人です。このアラブ首長国連邦も最近ワクチンの接種が開始されたばかりなんですが、一気にワクチンの接種をしているような状況になります。それではコロナの新規感染者数がどのように推移しているか、データを見ていきたいと思います。こちらが昨年の3月からのデータになるんですが、一気にこの新規感染者が跳ね上がってきたような状態になるんですが、それがまた下がりつつあるというような状況にあります。それでは次に全世界のコロナの新規感染者の状況を見ていきたいと思います。こちらがですね、コロナの新規感染者数の昨年の3月ぐらいからの統計になります。ずっと新規感染者が増えてきているような状態だったんですね。全世界で増えてきているような状態でありました。そして増えてきてちょっと減ったような時期もあったんですが、やはり減らずに増えてきているような状態でした。そしてここから見てください。この1月の27日ぐらいからなんですが、だんだんこれ減り始めてるんですよ。で、この減り始めているこのデータなんですが、ここの辺りで少し減ったりとか、ここでも少し減ったりとかしたことはあったんですが、このように減り始めてから増えることなくずっと減っていってて、その期間がこれだけ長く続いているのは今までの昨年の3月から見ても一度もないんですね。このようなデータが出ているのはコロナの感染が始まってから初めてのことなんですね。これがどんどん続いていくと、だんだんこのように減っていってくれればなというような期待も持てるような、そういったデータになるんじゃないのかと思います。もちろん新しく現れているコロナの変異種というようなそういった危険もあるわけなんですが、その中でも新規感染者数は全世界で減っていっている。このまま減っていってくれればいいなと思います。いかがでしたでしょうか。タイでは新規感染者数がどんどん減ってきている状態です。そして規制緩和もどんどん進んできています。そのような状況の中、ワクチンパスポートを使って隔離なしでタイに入国する、そういうような話も出たんですが、こちらに関してはやはりまだ時期尚早だったようで、まだ単なるアイデアということで採用に向かうことはありませんでした。
そして世界全体でのコロナの新規感染者を見ていきますと、コロナがどんどん蔓延しだした昨年の3月からのデータを見ていった上でも新しい動きが出てきています。これまでには一度も見られなかった全世界でコロナの新規感染者が減り出しているというようなデータが見られているような状況でもあります。これは本当に人類がコロナに対して反撃の一撃を加えた最初の第一撃だと思います。これから第二撃、第三撃と与えていき、コロナを沈静化に向かわせる、全世界でコロナが沈静化に向かっていく、そういった明るい兆候でもあると思いますので、これからもそういったデータを見ていきたいと思います。これからの未来に希望を持って共に進んでいきましょう。いつもこの動画を見ていただいて、いいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 動画配信頑張っていきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。